はい、今日もやってきまーあっあっあっ、そういえば確かに俺あれや、セーブせずに終わったわ前回。いや、セーブはしてんけど、その後ちょっとやってそのまま切って、あっ君とは前にも会ったことがあるような気が、まあええか。いやいやいや、すいません、ほんまにいつも。最近、リストラされたらしいですね。何やったかいな、ええ、めんどくさい。もうええわ。んなことやりもやね。なんでわしが出てきたかっちゅうことについて説明しとかなあかんわね、これ。さっきリセットボタン押さんかったかな、君。それともセーブせずにいきなり電源切ったとかな？ん？聞こえへんで？そうです、やりました。はい、それ。いや、覚えといてや。リセットボタンは呼び出しボタン。わしが出てきて説教垂れる。電源切るならセーブもしてや。いきなり切ったらそれもリセット。ちゅうてね。まあ、これは今わしが適当に作ったんやけどね。他のゲームはさておき、この動物の森 E プラスでは、できるだけリセットせずに遊んでみませんかって提案させてもろてますね。生遊び人の勝手やないか。長いな。そこはまあこのゲームのルールちゅうことで割り切ってもらえませんかと、まあそんな感じですわ。今回はとりあえず初めてってことなんで挨拶がてらに軽く説明させてもらいました。まあわしも仕事なんで次からはガツンと行かしてもらいますから、そこんとこよろしゅうに。今日はこれでもかなり予想行きの喋り方をしてますねんけど、わし言葉遣いがめちゃめちゃ悪いんですわ。けどこれ生まれつきなんでどうしようもありませんねん。長いな。気分を害される方もおられると思いますが、先に謝っときますわ。リセットさんって兄弟おったよね。あ、すいません、ありがとうございました、ほんまに。いや、ほんまにありがとうございました。次から通常業務で行かせてもらいますからね、手加減脱ぎですよ。前と違うやないか、とか、わけのことも、これ確か4、5回繰り返すとね、リセットさんがブチ切れてゲームの画面切ってくんだよね。テレビ画面ブチュンって切ってくんだよね。もう切ったフリやねんけど。僕は初見の時にびっくりした記憶があります。それで。博物館から来たやつかな。アパトサウルスのアパトの頭。まさかのダブリ。卵の化石。琥珀、お琥珀。あと、ハッピールームから来た。とにかくお部屋が狭す。うるせえ！ゆうじろうが仕事をしてくれているはず。ゆうじろうちゃん、ゆうたろうや。おお、抜けてる！ありがとう、ゆうたろう。ゆうのすけ。営業時間は午前9時から午前10時。ああ！今8時半やからあと30分ぐらいかかんのか。お客様が来とんねんぞ。琥珀だけは寄贈し合いましょうか。琥珀を寄贈します。でもそれ以外は渡せないってことよね。困ったなぁ。ちょっと待とうかな。9時回るまで。琥珀って松杉メタセコイアなどの羅歯植物のヤニが固まってできたものなんす。ほら、これみたいに時々運の悪い虫とかが封じ込められたりするんすよ。これはハエかな、それともガガンボスかね。とにかく生きていた当時そのままの姿で残ってるんすから、なんかすごいっすよ。フータの喋り方もジョースケにしか聞こえへん。はい、ありがとう、ありがとう、ありがとう。んー、ということはちょっとだけ博物館が充実してるかな。見ていくか。おー、いいやん。結構がっつり虫入ってるな。ちょっとだけ充実してきたな。卵、足跡。あと、真ん中のここだけか。骨系が全くないのよな。アパトサウルスの頭、シシャモみたいになってる。結構手持ちがパンパンで困っているので。タヌキチの店開くまでちょっと待つか。そうしようかな。一回セーブして、タヌキチが、あ、みんな寝てるしね。朝早すぎて。
はい、というわけで、お昼前です。はい、これは完全にわざとです。君は何した？何したかって聞いてんねん。はーって、何をとぼけとるんじゃ。リセットや、リセット。リセットしたやろ。あのな、トワンコ。ごまかしてもあかんねん。リセットしたらリセット監視センターのランプが点滅してな。すぐに分かるようになってるんじゃ。ごめんって。ちょっとリセットさん怒らせてみようかなと思ったんやって。誰しも間違いはあって当然やし。今回は何かの弾みでやってしまっただけかもしれんけどもや。まあ聞いてくれや。ちょっと考えてみ？普段の生活の中にリセットなんてあるか？ないやろ。な。それが普通や当たり前やがな。やり直しなんか聞けへんところが人生注文やわな。あ？たかがゲームのくせに大げさなこと言うな。それやがな、それ。それがあかんちゅうねん、君。ゲームやからええやないかって、そういう根性が情けないわ、わし。めちゃめちゃええこと言ってるからに、リセットさん怒りながら。なこと誰も言ってないって？それたらまあええねんけどもや。欲しいアイテムが出てくるまで何回もリセットしてやり直すとか、気に入らんことがあったからなかったことにするとかな。そういうせこい遊び方はな、とわんこ、今回はやめとこうやないか。ありのままに全てを受け入れようや。そういう潔い生き方なんて逆にゲームの中でしか体験できへんで。せやろか。このおっさんいつまで喋っとんねんちゅう顔してるな、君。ごめんって。なんか、あれこれやったっけ？お、なんか、やりすぎたらリセット監視センター連れて行かれるみたいななかったっけ？ただし約束やで、もう二度とリセットはしたらあかんで。最後に一つ、ちゃんと風呂には入れよ。わかったな。なんか四五回繰り返したら、君、わしに会うためにわざとやってるやろみたいなブチギレのあの、あ、そうです、すいません、みたいな感じになっていくよね。よくわかっていらっしゃる、みたいな。僕はそれが見たくて、もう一日中リセットし続けるだけの遊びをしてた日がありました。みんなは多分やったことでしょう。よし、たぬきちがやっと店を開けてくれた。ああ、虫取り網ある。嬉しい。でもちょっと待ってな、その前に。ダブった化石を売ります。あと。ああ、やっぱ高い長すぎ。1400ベル。これはアパートの頭。5000ベル！え？借金返した。借金を返しました、完全に。ちょっと待ってない。この埴輪とか、あとサンドダラーとか、ごちゃごちゃ打ったら1万ベルいくんちゃうか？250ベル。あと60ベル足りへん。あ、虫取り網持ってるわ。ちゃうわ、虫取り網ちゃうわ。俺欲しいの。斧と釣り竿や。ちゃうわ、ごめん。たぬきち、俺持ってたわ。それ。たぬきち、斧と釣り竿。斧と釣り竿。たぬきち、斧と釣り竿。たぬきち、化石はさっさと手紙に添付してしまったら、アイテム欄を圧迫しなくて済むからいいですね。そういえば、コメントを読ませてもらってるんですけど、お店の名前とかが英語になってるのは、これ海外版を元に作ってるからやで、みたいな。元にしてるっていうか、何やったっけ？なんか、海外版と共通の仕様になってるからやで、みたいな。コメントを読んで、へぇ、ダンプって書いてあるもん、確かに。へぇって思いました。日本！その中にさっそうと現れるこの日本の文字。よいしょ。手紙出しまーす。手紙も出しつつ。あ、そういえばこれもまとめて出すってできるんやったっけ？それもコメントでまとめて出せるで、みたいな。そういや、そんなことできたな、みたいな。指摘をもらってました。ありがとうございます。ただ、今回はでも手紙どうのこうのよりかは、借金返したいやんか。振り込みしたい。これ1万ベルでしょ？たぬきち。またしたな。すまん、12年待たした。ほぼローン。全部払い終わるんですね。それじゃあ間違いなくお振り込みしておきますね。本気出したら、4日で返せたわ。よし、これで家の増築の依頼ができるようになったはず。よかったな。お家の代金全部払い終わったー。これでタヌキんとこ行けばいいのかな。
ちょっと話してみよう。うちが狭くてしゃあないんや。勘弁してくれ。はい。お家の代金全部払ってくれてありがとうございました。だな、もう。すまんな。待たしたな。ところで今のお家ってちょっと小さすぎない？ここらでもう少し大きなお家に建て直すといいんだな、もう。その方が家具もたくさん置ける。そうするよね。お願いします。それじゃあ建て直すとして新しいお家の屋根の色は何色がいい？どうしようかな。青かな？青にするのね。そしたら明日には建て終わってるし、楽しみにしててね。なんか先に金を払うっていう概念がないんよね。ここちょっとめっちゃ、くちばしすごいね、君。刺さってるやん。やったー、家がでかくなるぞ。増築って確か、何段階かできたよな。まあ、とりあえず1回目ということでね。今の家は皆さんご存知。アマゾンの倉庫なので。お前なんやねん。お前めちゃめちゃ怖いやんけ。こんな帰ってきたくない家あります？他に。ん？一丁目一番地にいいものを埋めといた。ほう。ん？一丁目一番地ってここやろ？なんもなくないか？あれ？なんかあります？もしかして。ちょっと待てよ。一丁目一番地ってまさか。ん？あれ？なんか俺、落とし穴かかってない？ん？あ、やっぱり。誰や？しかも、めちゃめちゃ狡猾な落とし穴。手前の木で絶対に見えへんところに。許さねえ。許さねえからな、あいつ。あいつか、まさか。そういうことか。やってくれたな、本日。違います、日本です。お。待てよ。雪玉が二つあるな。転がしてみましょう。てか、雪玉をぶつけることによって、雪だるまにできるみたいな仕様って、飛び出せ、動物の森やったっけな。最初からあんのかな？これにあんのかな？よし、ちょっとやってみよう。どりゃ！できた！雪だるま、君のこのぬかりない仕上げ、大満足と言わせてもらうしかないぞら。顔怖。もしかしてオラが歩けたりしたらモテモテと違うズラか？ルックスは十分生きてるし、あり得るズラね。ただどう頑張っても歩けるようにはならないズラ。えいや、いや、硬っ。ええ感じに凍っとる。もうちょっと家から離れた場所で作ったらよかった。家に近すぎる。ややこんな喋るやつ家の近くにおんの。これリッキーの家か。リッキー。あれ？え、ルーシー。こんにちは。ありがとうございます。勇気を出して行ってみてよかった。よう。めっちゃ可愛くてええ子やのに。語尾がラッパー。え、ルーシー可愛い。この子よく知らんわ。そうそう、何かご用ですか？よう。私最近ガーデニングに凝ってるんです。花の種、オレンジなどを空いている土地を利用して育てるんですよ。穴を掘って埋めるだけでいいし、お手軽なのもいいですよね。よう。え、何この子めっちゃ可愛い。めっちゃ可愛いのに、語尾だけ嫌。ここルーシーの家か？あ、これリッキーの家や。あれ？ルーシーの家どこや？ここに2軒あるんか？あ、ここや、ほんまや。失礼しまーす。お邪魔しまーす。いや、ルーシーの家は可愛いことでしょうよ。うわー、思ってたんと違う。え？いやー、なんかすごいもん見してもうたわ。リッキーはじゃあお散歩か。イエー。まあまあ、でもお隣さんが越してきたのは嬉しいな。じゃあ先住民の皆さんにも会いに行きましょう。えい、ユカリ。お散歩すると体が温まるわよ。そうだ、私に何か用があってきたんでしょ。ユカリも好きやな。私の洋服のセンスってどう思う？いや、もういいよ。
完璧や。まあ当たり前といえば当たり前ね。よく考えてみたら別段驚くようなことって結果でもないわね。お騒がせしてごめんなさい。腹立つけど可愛いから許す。しつこくユーカリに話しかけよう。トワンコちゃん、ダンベルちゃんとポンチョちゃんの漫才見たことある？え？見たことない。面白いのよ。息ぴったりでプロ顔負けなんだから。へぇー。ダンベルは面白いけど、ポンチョ、あ、でも、両方とも天然やから面白いかもな。いっす。寒いからってそんなに縮こまっちゃダメだよ。そういえば、あたいの大事な服が見当たんないんだけど、どこ行っちゃったのかな？ひょっとしてお散歩中に落としてきちゃった。服を？よく見たらアセロラとんでもない格好してるね。服か。オッケー、探しとくわ。アセロラ、ちょっと待って。お前とんでもない服着てないか。あ、リッキーいた。いいっす。この分だと夜頃にはたくさん積もっちゃうかもね。いやもう。これ以上？遭難しないように気をつけなくちゃ。お話しようぜ。ユーカリくんは物知りだよ。霜降りくんたちとしりとりしたんだけど、ユーカリくんの一人勝ちだったんだ。確かに頭良さそうやよな。まあ、家の増築も完了することですし、アセロラの服探しつつ、そういえば手紙余ってるな。あと前回怒られてしまったので、今度はちゃんとした手紙を書こうかなと思っています。結構ガチめに怒られたからな。ノーサンキューって言われたから。インターネット以外で初めて言われたわ、ノーサンキューって。こんにちは。あたいの夢はこの雪に甘いシロップをかけて食べることなんだ。すぐ叶うやん。いっぱい食べれるわよ、トワンコちゃん。ちなみに雪は汚いので食べないでください。面白いことない？悪いんだけどあたいのお願い聞いてくれない？実はこの間ダンベルちゃんと喧嘩しちゃったのよ。全員ダンベルと喧嘩しない？仲直りの印としてダンベルちゃんになんかあげたいんだけど、あたいの代わりと知ってくれ。ああ、いいよ。揉めがち、ダンベル。貝も拾ってくか。ああ、魚いるなー。くそ、釣りてえなー。魚が釣りてえなー、畜生。先に浜辺で拾った何の変哲もない貝殻売らしてくれ。これで売れるってことか。まとめて売る。ああ、確かに楽。ありがとう。コメントのみんなありがとう。ほな、じゃあ次はダンベルに届け物しに行くか。あんまりみんなそんなに頼み事してけへんな、今日。ええな、遠慮せんといてや。頼んできてもっと、頼って俺を。なぜならこの街ではそれ以外やることがないからよ。みんなに頼られる以外の娯楽がないから。なんやこの街。ダンベル、ダンベル。あれ？ダンベルの家どこや？やまねえかな、雪。足の裏が冷てえよ。そうか、全員何も履いてないもんな。思いっきり靴履いてる俺のことどう思ってんやろ。あいよ。トンコのやつなんか企んでるんじゃねえだろうな。お前ももう喧嘩やめとけよ。お？むしろが入ってたぞ。ちょっと喧嘩売ってるかもな。俺こんなのもらっちゃっていいの？お？結構ダンベルの趣味なんや。トンコのやつ気使いすぎだぜ。なんか悪いな。おめえもご苦労だったな。この、大名時計でも持って帰れ。ありがとう。トンコにもよろしく言っといてくれよな。ダンベルの家どうなってんやろ。失礼しまーす。え？お前何ちゅうベッド使ってんねん。しかもなんで本人の服はそれやねん。日本着ろよ、日本。はよ、はやれ、日本。お、鎌倉。失礼しまーす。霜降り。なんだかお家に帰りたくなくなっちゃうわ。だって外寒いんだもん。ここ出て4歩でお前んちやけど。すごいな、でも動物の森の住人。みんな結構、当たり前のようにすごいもん作ってるよな。よし、今日も貝殻を売り飛ばす作業。お、トンコ、届けてきたぞ。それでなんか用があるんでしょ？寒そうとか言うな。おしゃれやろが。
それでダンベルちゃんなんか言ってた？バッチリ。すげえ喜んでたぞ。これで少しは許してもらえたのかな。まあ喧嘩は良くないよね。みんな喧嘩はやめよう。ここトンコの家か。失礼しまーす。みんなの家改めてみ、うーわ。嘘。そういえばローランが来るんやったっけ。ローランってなんかめっちゃ背高いやつやな。ちょっと見てくれよこの手紙。誰かのメッセージソングかな。ん？はじめまして。この子の母です。初めての一人暮らし、とても心配しているの。お友達ができるように、祈ってつけた名前なので、覚えてもらえると嬉しいな。ずっと仲良しでいてあげてね。ポンチョ、ひらがな一文字も読めてないってこと？アイドルみたい。お前もこの手紙に負けず劣らずわからないぞ。あ、でもご機嫌や、よかった。ええおかんやないか。なんであのお手紙を理解できへんねん。どんな息子やねん。前回アセロラを怒らせてしまったから、アセロラにちゃんとした手紙書こう。アセロラさんへ、ポケットキャンプでうちのキャンプに来てくれたから好き、教える。よし。よし。この2通は後ほど出しまーす。お、ちょうど記者が。1両。あと今日会ってないやつはおらんよな。これで、全住人と会ったよね。みんなと仲良くできてるよね、俺。大丈夫やよね。霜降りは、トンコともあったし、ダンベルともあったし、あ、アンコ会ってない。アンちゃん、アンちゃん、アンちゃん。あとなんか忘れてる気がするなと思ったら、アセロラの服そういえば探しに行ったっけ。あ、ルーシー可愛くない？今からいくつかの質問をしますから、あまりじっくりと考えずに答えてみてください。始めますね。あなたは右利きですか？僕右利きですね。冬のスポーツといえば？スキーかな。作ってから時間が経って冷めちゃいました。食べるならどれがマシ？まあ焼きそばなら冷たくても。次の中で一番好きな色は？青かな。私たちってこれ以上がないぐらい相性がいい。やったー！やったー！日本！日本！日本！今日のアサミ。こんにちは。こんにちは。お姉ちゃん。モンスター客でーす。アサミちゃん。アサミちゃん押せる。何よお姉ちゃん、私も忙しいよ。このゲーム関西弁のキャラ多くないか？今思ったら。あ、おったわ。めちゃくちゃおったわ。うつぶしい。生き物を飼うのって楽しいですよね。濁いめっちゃ欲しいやん。釣り竿ないねん。私そろそろ、え？マジ？マジか。どうぞ。いや、まあ基本猿物を追わずで行こうかなと思ってます。まあでもさよならせんと新しい住人も来えへんしね。なんかめちゃくちゃ気に入ってる住人来たらちょっと引き止めるかもしれんけど、基本的に去りますって言われたらそうですかっていうことにしてます。しかし引っ越ししようかなと思ってるんですって言ってる人に対しどうぞって。この世で一番冷たいやん。あ、ああ、これか。あった。やっと見つけた。リアル10分ぐらい探してたわ。よし、これアセロラに届けて今日の動物の森は終わりかな。なんて毎日のんびりできるゲームや。アセロラ感激やんで探してきてくれたんだね。俺にいいものあげるね。このロイヤルなドレッサーをあげちゃう。ってかドレッサーくれんの？嬉しい。ありがとう。またどっか行っちゃったら頼むからね。頼むな。なくすな。まあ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 、みんなの頼れる。頼れる人間になってんのは、おや？手紙来てる。
お、雪だるまからなんか来てるぞ。読む。どんなものでもすぐ冷やす雪だるま冷蔵庫をあげるだす。おー、マジか。嬉しい。でもね、家具を置くスペースが、あ、でもこれは翌日、翌日になったら、翌日になったらうち広くなってるから、これもどうにかできるから、この状況も。できるかな。じゃあ、家がデカなってることを祈って寝るか。はい、というわけで、ありがとうございました。また明日。